さて、やっていきますか。はい、こんにちは、ジャマです。今回はドラゴンクエストビルダーズアレフガルド復活戦をやっていこうと思います。さあ、行ってみましょう。終章ラダトーム編続きからですね。前回、こちらですね、玉座の間を作って完成させましたので、残る依頼はあと一つかな。ラスタン君の、おー、ジャンゴ、頼んでいた倉庫はいつ頃できそうなんだってことでね、今回はこの倉庫を作っていきたいかなと思います。いいか、城の倉庫にはまず基本となる大倉庫と収納箱を置いてくれ。そしてタペストリー2つ、これは装飾として倉庫の中に飾ってほしい。あとは宝箱を3つ、これは街の外から見つけてきてくれ。そうだな、もしもタペストリーの作り方がわからなければ、魔物が持っている整えた布あたりを手に入れれば何かひらめくんじゃないか。頼むぞ、必要なものを集めてラダトムの名に恥じない倉庫を作ってくれ。ということで、まあ、タペストリーね、玉座の間作るのにも使って、用意したんで、まあ、必要なものはね、揃えられるかなというとこですね。タペストリー。まあ、あれか。もうちょっと作っとくか、一応。そうね。で、倉庫をどこにするかだな。あとは宝箱があるかどうか、ちょっと確認しましょう。まあ、街の外で見つけた宝箱、12個もあるわ。全然余裕ですね。OK。そしたら、大倉庫と宝箱と、なんだ、タペストリーがあればいいのか。なので、必要なものは揃ってるから、どこに作るか、ここにするかな？いや。置くのがいいか、置くっていうか、でもどうだろう。なんか、勝手口というか、裏口に通じてるところに宝物庫あるのもまずい気がするから、宝物庫ってなんか、どっちかっていうと厳重に奥にあるべきだよね。だったらまあ、こっちの使い道わかんない3部屋は置いといて、3部屋、4部屋か。4部屋は置いといて、この辺に作るか、むしろ。宝物庫。まあ、大倉庫をとりあえず置いてる、ここに作ってもいいんだけどね。ここを囲って。いや、微妙だな。どこに作ろう。地下とかができればね、地下にしてもいいんだけど、ちょっとね、ここの立地的には地下は作れなそうなんだよね。そうだなぁ、どうしようかなぁ。まあ、この真ん中の部屋でもいいか。そしたら、こうやって、まあ、大倉庫持ってくるか、先に。ちょっと待って。大倉庫を手元に置いとけるスペース作って、これぶっ壊して、そして、ここに、大倉庫を置きましょう。あれ？あれ？なんで置けねえんだ？ちょっと待った。置きたいとこに置けない。あれ、なんでこれ置かせてくんないの、そっち。ちょっと待って。狭いか、ここじゃ。これぶち抜くか、一部屋。これを、倉庫の間に、ちょっと、そうか、大倉庫がないから持てないのか。ここだとさ、ちょっと、左右非対称というか、ちょっとやだな。どうしよっかな。ちょっとでもまたこれあれでしょ？壊すと、大倉庫使えないから、面倒でしょ？
あーだからあれか、ちょっと待って、一旦これちょっと地面もさ後で直さないでここだけ一旦壊そう。もともと部屋の仕切りっぽくなってたところ、あーしまった、やっぱりいっぱいだと。で、これは一旦普通の土で埋め立てておきましょう。あれ持てないちょっと待って、だから大倉庫やってる時はね、大倉庫持てないからめんどくさいことになるんだな。そうだね、ここに置いて、で、3マスだから3マスにして、ちょっとあれだね、ちょっと左右対称にしたいから、この壁をちょっとこっちに動かそうか。とか言ってる間に日が暮れてきたね。ちょっと一旦明るくしましょうか。寝ましょう。さて、そしてだ、大倉庫を作っていく。明かりも必要だよね、部屋にするために。そして、また普通の土でとりあえず埋め立てておく。おっと、拠点狙うモンスター来ちゃったけど、まあいいか、とりあえず普通の壁、普通の壁は、城の壁これか。オッケー、3マスだから、あ違うな、一番下の段は床か。城の壁地も使うのか。オッケー、城の壁地、ですね、こっちを使って、ここだね。で、あれか、ドアの位置がこの2マス。オッケー、違う違う、部屋のスペースはこれでいいかな。まあなんでドア4つもあんだっつう話だけど、ちょっと敵もほっといていいやそうしたら、あ、ドア持ってんのか。そうね、まあここにドアつけて、で、城の壁を作る。オッケーかな。ここも本当はあれなんだよな、こっちの扉みたいなのにしたいよな。持ってたっけ、鋼の大扉。鋼の大扉持ってないね。鋼の大扉4マスだから、ちょうどここにつけられるのか、後でやろうと思えば。一旦あのままでもいいか、内装先作っちゃう、それとも今やっちゃうか。鋼の大扉作りましょう。 OK。そうしたら鋼の大扉をここだね。あーだからこの扉もあれか、そしたら壊して、ここは壁にしなきゃいけないね。まあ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 、ぶっ壊す。で、この位置でいいのかな。あれ違うな、もう一個、そうか、左右対称にするにはここか。あれちょっと待って、あっていうか左右対称にできないのか、鋼の音が4マスだと。ん ?3412
大倉庫が横3マスで、左右3マス開けたから、これ横が12マスだよね。ね、1、2、3、4、5、6、7、8、9。ん？違う。だから、大倉庫と、左右3マスだから9マスか。あ、しまった。これ左右対称にできないじゃん。鋼の扉じゃ。あれ？ちょっと待って。そうか。偶数なんだね。倉庫が3マスだから偶数にならない。うわ、なんだこれ、めんどくさい。ちょっと待ってくれよ。じゃあいいか。ちょっと左右対称ではないが、鋼の扉はここに置くか。しゃあない。ちょっとなんか対象にしたかっただけに、なんか微妙な感じになっちゃうけど。まあでもこれでいこうか。そしたらあとはタペストリー。多分部屋の高さ的な問題もあるから、ああどうしようかな。ここでも OK なのかな。ここでも OK ならここがいいけど。で、宝箱は3つ置けばいいよと言われていたけど、まあ、左右に置きましょうや。左右に3つずつ、左右に3つずつ置くか。いや、どうだろう。これもなんかね、ちょっと、まあ、いいか、こういう感じでも。で、照明か。照明何がいいだろう。明かりですが、あれ？こっちじゃないね。壁食材か、かがり火、倉庫だとどっちがいいかな。石炭がないんだけど、どっちにしろ。これ作ろっか、壁食材。オッケー。そしたら壁食材を、開くが邪魔すぎる。開くが邪魔すぎるな。どこに置くか。いや、むしろこっちか。お、三つ宝箱の部屋。お、拠点レベルが上がる。え、倉庫にならないんだけど。これ大倉庫の部屋じゃないの。何が足んない？ちょっと待って、もう一回聞こう。あ、収納箱か。収納箱置いてないな、確かに。はい。OK。もういいよ。収納箱を置きましょう、じゃあ。収納箱は、あ、持ってるね。OK。一個持ってます。収納箱、じゃあ、まあ、こっち側に置くか。あ、オッケー。宝物庫を初めて作った。お、さすが伝説の大工。おー、頼んでいた倉庫が完成したんだな。さすが伝説の名大工だ。何？大工じゃないビルダーだと？おー、そうだった。伝説の大工、ビルダーだったな。はっはっはっは。全然話を聞かん。まあ、どっちでもいいっちゃいいけどね。それにしても我ら人間は一体いつまで竜王と戦わねばならんのだ。私が知る限りでも幾度、何度となく伝説の勇者の血を引く者が竜王に戦いを挑み、その度に敗れていった。竜王強いね、この世界だと。そしてついにはそのうちの一人が竜王の誘いに乗り、世界はこのような闇の中に。まあ、いずれにしてもだ、竜王を倒す力を持つ伝説の勇者の血を引く若者が、一刻も早く現れてくれることを願うばかりだな。ん？どうした、ジャンゴ？お前だってそう思うだろ？これはなんかあれか？流れ的には、俺が倒すぜ、みたいになるのか、結局。そういう話な気もするね。
いくら城の跡地とはいえ、石化が溶けてここに帰って来られたのは嬉しいことだ。このラダトームの地は竜王が住む魔の島にほど近い場所。我々が石になっている間によほど激しい戦いがあったんだろうな。うん、そのような戦いの中、石化していて良かったような、悪かったような。なるほど。とりあえず、これで頼まれた3つの建築は終了しましたね。まあちょっとなんか工作してるから、終わったらびっくりマークついてる。なんだっけ名前。話しかけていきましょう。ムツエタさんね。どうじゃジャンゴ、改めて頼むことでもないかもしれぬが、この辺りで街を発展させ、ビルダーとして一つ成長しておいてくれんか。まあこれレベルアップのやつだけど、多分レベル上がってんだよね。ラダトームの再建は大仕事じゃ、もうすでに達成しておるかもしれぬが、これも一つの区切りというものじゃ、カッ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 カ。なぜここで笑う。うむうむ、わしの予言通りじゃ、早々にビルダーとして成長できたようじゃの。あ、終わってんのね。オッケー。しかし、ルビスの使者であるソナタは実に面白い存在じゃな。魔物といくら戦っても戦士としての体力も力も上がることはなく、ピリンという少女に出会うまで時の流れも空腹さも感じなかったのだろう。なるほど。さらにそなたに、そなたは我々には見えぬ死者の姿が見えるというではないか。そうだね。周りとは明らかに異質な存在。なんともはやそなたは不思議じゃ。ん？そなたひょっとして自分が人と違うことを意識してこなかったのか？いや、まあ割とね、それはなんとも鈍感というか鈍いというか間抜けというか、いや割と気になってはいるけどね。まあそなたが気にせぬのならそれで良いがの、カッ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 。この前からムツヘタさんは、この笑い方するようになったよね。自分の部屋ができて、上機嫌なのかもしれんけど。で、命の木の実をくれる。竜王軍バトルか。オッケー。じゃあ、一旦今回ここまでにしましょうか。お腹が空いてる。ちょっと待って。じゃあ、ちょっとなんか食べて、で、日も暮れてきたので、朝にしてから、セーブして終わりますか、今回は。オーケー、苦キノコ焼き作る。で、苦キノコ焼き、普通のキノコ焼きでいいか、食べましょう。ちょっと空腹を満たして、オーケー、目玉焼きも食ってしまうか。まあ、こんなもんでいいか。腹6分で。なんか2人で密会してるけど。まあ、ちょっと日も暮れてきたので、一旦朝にしてからセーブしてね、今回は終わりにしようと思います。まあ、倉庫がね、無事完成してよかったかな、という感じですね。ちょっとまあ、左右対称じゃないのが気になるな、改めて。いやでもしょうがないのか。扉4マス。倉庫3マスだもんな、これ。どうしても対象にできないよな、大扉使うと。まあ、しょうがないっすね。寝ましょう。オッケー。まあ、夢見るかなと思ったんだけど、よく考えたらあれは竜王軍バトルで勝って、新しい旅の扉とかが、出たタイミングで夢だったか。オッケー。じゃあまあ、それは次回かな。はい。ということで、じゃあ今回はね、これで終わりにしようと思います。ありがとうございました。よいしょー。